ナウエル・ウアピコ。アルゼンチンにある氷河湖。ロシアにあるバイカル湖。面積は3万1722平方キロメートルで、世界7位。深さは1637メートルで、世界1位。サイマー湖。フィンランドで最大の湖。ヨーロッパで4番画に大きい湖湖は、故障のうち比較的大きなもの。故障学や、陸水学に基づく分類、水質。 形成要因などについては、故障も参照のこと。ロホヤの非伝シコ中国において、湖とは陸地を広く覆う水域を表す言葉であり、特に中国最大の湖であった童貞湖のことを指して用いられることもある。例えば、童貞湖の南北に位置する地域は、湖南省あるいは、湖北省と呼ばれている。日本の湖は、 水海の意味で、広い水面のことを、古くは、宮、や、海と言った。また、海水の水域を、塩海と呼ぶのに対し、淡水の水域は、大海と呼ばれており、もともとは、琵琶湖のことであった。滋賀県の琵琶湖は、日本最大の湖である。大海国の国名は、大海に、港を当てたものと言われ、一説には、東東海国の国名は、東津大海のことで、 浜名湖に由来すると言われている。古生学では、植物が侵入できないほど、深い港底を持つかどうかで、深いものを湖と浅いものを沼に分類するが、この分類は固有の地名には当てはまらない。例えば奥日光の菅沼などは、水深の深い湖である。ただ、福島県の翔宅沼が、翔宅湖、静岡県の田抜沼が、 狸子きことなるなど解消する地性が増えている。また、湖と海の概念の区分も言葉の上で必ずしも明確でない。ドイツ語 C には湖、海の両方の意味があり、普通メール、西マール、イマーレ、ドクミーヤは海を意味するのに、同語源の乱名やが湖の意味でもある。カスピ海、アラル海のように、外目と一切のつながりを持たない湖に、 海の故障がついている例もある。以下を参照のこと。大きな湖はしばしば水運のために利用される。特に、五大湖や大湖は周辺に運河を巡らせ、地域における重要な輸送拠点となっている。ボーデン湖はライン川水運の拠点であり、父チチカ,カ湖はボリビアとペルーを結ぶ重要な交通路の一つとなっている。日本においても琵琶湖は古代から江戸時代まで、 北陸地方と紀内とを結ぶ重要な輸送路として利用されていた。湖に関しては古来様々な伝説が語り継がれてきた。例えば世界中の多くの湖には怪物や神聖な生き物が住むという伝説があり、離れた場所にある湖が地下でつながっているという伝説も見られる。 石ククルやイナワシロ湖などには固定に沈められた町や村についての伝説が残されている。美しい湖はしばしば宝石に例えられる。例えばロシアのバイカル湖は、シベリアの青い真珠、トルコのエーリディル湖は、アナトリアの青い宝石と呼ばれる。ありがとうございます。